突撃する。これで終わりだ。受けてみろ。の炎で全てを飲み込め。また剣の腕が上がったわ。私の魔法で。実感しますね。攻撃を仕掛けます。くたばりやがれ。みなぎってきたぜ。
を癒したまえ。ここは通してもらうくらい。通してもらう。何としても突破する。何の聖なる力よ。いるぞ。成長を実感します。かの者の傷を癒したまえ。かの者の剣となれ。また強くなっちまったな。
ってきたぜ。かの者の剣となれ。かの者の剣となれ。かの者を守りたまえ。王子。王子、どうして我々は答えはその剣の中。ラングリッサーの悪しき者が使えば、その苦悩も、心の痛みすらも、人だけでなく魔物も、すべての慈悲。ああ、ありがとう、ジェシカ。俺が最強だぜ。過去の仲間と決別し、ボーゼルと語った理想のために進むレディン。